Produced by Camus. 改めましてネルと言います。30年前、元走り屋 AE86 に乗る闘技小僧でした。現在はレーシングシミュレーターアセットコルサを使って、30年前当時、私自身が乗っていた AE86 を再現した車に乗り、日々、夜な夜なシミュレーターで峠を走っております。そして走る環境は、ダイレクトドライブハンドルコントローラーと、シフトギアにハンドブレーキ、ケイマス LC100 ペダルをチョイスし、モニターはトリプルにして画角を広げて、これらでコックピット環境を整えております。このチャンネルで私が乗る車は、私自身が当時乗っていた AE86 トレノのモッドとなります。このモッドはデザインだけでなく、走る挙動も私自身が当時乗っていた AE86 トレノの挙動をまんま再現しており、ML ウェブサイトをご覧いただくことで、ご視聴いただく皆様もプラモデル感覚で作成いただくことを可能としております。約90分ほどで完成しますので、ぜひトライしてみてください。まず皆様に告知です。ML チャンネルでは、ケイマス公式サイトでシミュレーター製品が常時 5% オフで買えるクーポンコードも発行しております。また、セール期間によっては最大 15% オフコードも発行しております。これからシミュレーター製品をお考えの方に、このチャンネル登録と通知と高評価もよろしくお願いいたします。はい。ということで本日は、つい先日、ケイマスのファームウェアがまたまたアップデートいたしましたので、セッティングが若干変更となりました。ですので、今回はケイマス C5 ダイレクトドライブを使って、変更となったセッティング解説をお伝えするのと、新しくなったセッティングで私が峠で、ドリフト走行レビューをお伝えしてまいりたいと思います。それでは本日も行ってみましょう。はい、それではですね、この KMAS ファームウェアマネージャーという、アプリを開いていただきまして、まずは、ファームウェアのバージョンをですね、皆さんつどつど新しくなっているか確認をお願いしたいと思います。今回はですね、C5 のホイールベースファームウェアの方が、バージョン 1.7.9 というものになっております。で、このバージョンをアップデートする際は、こちらの、グリーンのですね、メニューから、新しくしてください。で、左のメニューのパラメーターというメニューの方からですね、まずはベースセッティングを開きます。画面右側には私、独自のセッティングを保存しておりまして、まずはステアリングレイジは1080と、パワーが、こちらがですね、以前は30% になったり 40% になったり、このケイマスのファームウェアのバージョンによって若干変わっていたのですが、今回私は、30% の、FF ビートロックにしております。下のメニューの4つのパラメーターに関しては、0のままでいいかと思います。次にゲームエフェクトのメニューですね。こちらの中で、以前と変更したのが、私はですね、CF フィルターというこの上から2番目の、CF フィルターというところを、前回はですね、私 75% にしておりましたが、今回25% にいたしました。75% だと、ちょっとゲーミングっぽいですね、動きになってしまったりしますので、その他のメニューのところは、従来通りのセッティングとしております。で、アシスタンスですね。アシスタンスは、従来のセッティングと変わりませんので、この画面をですね、ご覧いただきながらセットしていただければと思います。この詳しくはですね、ML ウェブサイトの方でも、更新しておきましたので、また、皆さんの方で、ご覧いただけたらと思います。それでは新しくセッティングした峠族の走りをご覧ください。
はい。ということで、早速ですね、このケイマスの新しくなったファームウェアの、バージョンのセッティングのですね、変更で、私、この箱根七曲りを久しぶりに走りたいと思います。なんと先ほどまでですね、私、ドリフトプレイグラウンドで、ちょっとセッティングを行って、なんとこの箱根七曲り、本日時間が私ございませんので、このまま、練習もなく一発撮りで、ご勘弁くださいませ。うまく走れるかな、ちょっと、走ってまいりたいと思います。まあ、この辺りはですね、ちょっとステアリングの感覚も、以前と違って、ちょっとハンドルがですね、実車っぽく、なったなと思います。早速、スタート地点に着きましたので、ここからちょっと踏んでまいりたいと思います。ちょっとシフトミス失礼します。このまま1コーナーを、クリアしていきたいと思います。ステアリングもですね、ちゃんとしっくりきますね。ちょっと角度がない状態で、2コーナーに入ってまいりましたが、なんとなくですね、このステアリングの感触が、以前はですね、この先ほどの CF フィルターでしたっけね、あちらがですね、やっぱり以前はちょっと高めにしないといけなかったんですよね。でも今回低め、ちょっと角度です。はい、ギリギリ、ちょっと一車線、で走ってまいりましたが、ずっと微妙に好きだ。このまま走ってまいります。まあ、一言で言いますと、より実車っぽく、ちょっと壁に当たってしまいましたが、以前よりは、随分実車の感覚に近づいたなという印象を受けております。これステアリングはC5、ステアリングは径が小さいのありますけれども、ちょっとかなりショートカットしてしまいましたけど、レビューにならない。ちょっと思い切りクリアになってですね。はい、ご勘弁ください。まあ、今日はですね、この今私、このまま、もう初めて走ってしまっておりますけれども、ちょっと慣れてきたかな。はい、ステアリングの系にも今ちょっと慣れてきたように思っております。はい。で、とてもですね、もう、本当に実車っぽい感じがしております。なんていうんですかね、このレスポンスというかですね、この小刻みな感じとか、本当にちょっとこう、私は走りがひどい。ステアリングはですね、さすがダイレクトドライブ、この C5 のステアリング、本当に、いいのですが、もう私がですね、練習もせずに、壁にぶつけて、ステアリングは本当におすすめです。本当に価格はですね、3万円台で買えてしまう、コスパ最強のケイマス C5 のダイレクトドライブです。はい、ということで、本日は私、ケイマスのファームウェアのバージョンアップに伴うセッティング変更の動画をお送りしましたが、いかがだったでしょうかと言いたいところなのですが、いや、今回の私の走りはあまりにもひどくて失礼いたしました。にしても、今回のバージョンアップに伴う、セッティングをですね、変更したところ、かなりこのケイマスのダイレクトドライブですね、実車っぽいステアリング挙動に近づけることができましたので、本当に良かったと思います。以前は若干ですね、ケイマス独自のエフェクトによってですね、ステアリング操作を助けられてしまうところがあったんですよね。でも今回は自身でステアリングを操作する楽しみというか、実車を操る楽しさを感じることができたと思います。ぜひ皆様もこのスパ最強のケイマスのダイレクトドライブをお試しいただけたらと思います。あと皆様にもう一つお知らせがございます。今月12月20日金曜日の21時からですね、また ML86 オンリーでの走行会がございます。場所は本日私が走りましたこの箱根七曲りとなります。当日はまた私の他に CIT の順坊とロキタマ師匠も一緒に走ります。参加をご希望の方は
NL ウェブサイトからエントリーをお待ちしております。それでは、ここまで動画をご覧いただいた方は、ぜひチャンネル登録と通知と高評価もよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。本日もご視聴ありがとうございました。雨色回れ回れ海をしので